い、おはようございます。大変お待たせしました、6月13日で募集締め切りしたですね、プレゼント企画、これの当選発表を、していきたいと思います。で、これですね、いろいろと、プレゼントを準備しましたということで、まずレゼルブ賞ですね。これこんな感じでレゼルブとディスタイルの釣りの大会でもらった帽子、このセットが、これがレゼルブ賞で、こっちがですねデプス賞ということで、ブルーフラットの 3.8 インチと、このそれに合わせてもいいんじゃないですかね、デプスの、ラバージグね、これと、あと釣れそうなギルカラーの、イボーク 1.2、 これがデプス賞。はい、で抽選方法なんですけども、この携帯のアプリにですね、スクラッチ抽選っていうアプリがあってですね、その中に、名前を打ち込んで、そこから削ってですね選んでいこうかななんていう風に思っているんですけども、まずですね350個とか入れてたらちょっとごめんなさい、何時間かかかっちゃいますんで、パソコン上からですね選抜を5名ずつ、選びます。でその5名の名前を打ち込んで削って、当たりの人を選んでいく、こういった、やり方でやっていこうと思いますんでね、まずはですね、じゃあ、はい、これでですねこう名前を入れていって、でこの抽選開始ってやると、その一人選ばれますんでね、じゃあ無作為にですね、でまあちゃんとあのバランスよく、いけるようにですね、コメント欄下から上まで、まんべんなくグリグリグリってやって、たまたま、止まったところで一人ずつ、選んでいきますんでね、よろしくお願いします。まずはじゃあデプス賞、これの選抜を5人選びたいと思います。はい、1人目、足立ひろゆきさんね、ちょっと打ち込んできますね。あーだーし、ひろき、はい、1人目、足立ひろきさん、2人目の挑戦者、じゃあですねちょっと待ってくださいね、選んでいきますよ。はい、この人、ロケットボブさん、飛んでっちゃうんですかね。はい、もうあと3人ですね。じゃあ、はい、どんどん選んだり抽選してきます。はい、イクオ山本さん、イクオ山本さん、はい、じゃあ次ですね、あと2人、はい、石黒雄介さん、はい、じゃあ最後1人、デプス賞最後の1人を抽選していきます。はい、これは難しいな、ボペードペロソムさん、何、どう、すごい名前だ、なんかアニメのキャラクターかなんかですか、ボペ、はい、というわけで、この5名様デプス賞をまずですね抽選していきたいと思いますよ。選抜されたのは、足立ひろきさん、ロケットボブさん、イクオ山本さん、石黒雄介さん、ボペードペロソムさん、この中から1名にこちらのデプス賞が当たります。はい、じゃあ抽選も、はい、完了しました。これをですね削っていくと1人名前が出てくるっていうアプリなんですけどね。どれどれ、はい、イクオ山本さん当選です。デプス賞、イクオ山本さん、決定しましたんで、後でですねちょっと連絡方法は、またされていますんでね、じゃあどんどんいきますよ。今度はですね、レゼルブ賞、レゼルブと、帽子、次の抽選ということで、一回これリセットされちゃうんだな、ちょっと忘れないようにですね、書いておきますね。イクオ山本さん当選確実です。イクオ山本さんおめでとうございます。忘れないようにちゃんと書いておきましたよ。はい、じゃあですねどんどんいきますね、次レゼルブ賞、テキスト入力抽選で、入力をクリア、入力をクリア、はい、じゃあまた抽選していきたいと思います。はい、レゼルブ賞、じゃあ選んでいきますね。レゼルブ賞、1人目の当選者は、
はい、松永、あ、ごめんなさい、松永ジュキヤさんですね。はい、一人目、入力してきますね。まあ、松永、あ、長いですね。ジュキヤ、ことぶきに、はい、一人目、松永ジュキヤさん。じゃあ、レゼルブ賞二人目は SS ケンタさん。はい、二人目は SS ケンタさん。はい、じゃあ、三人目は、はい、いきますよ。下の方で今グリグリして矢印が止まるのを待ってまーす。はい、三人目、04サザビーズさん。はーい、04サザビーズさんですね。04サザビーズ、4人目、ダララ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 ラピ、上村和樹さん。はい、じゃあ最後5人目、ダラララピッ、マーさん。会場、マー、はい、じゃあ5人のですね選抜が、完了しました。まずですね、1人目のチャレンジャーが松永ジュキヤさん、2人目のチャレンジャー SS ケンタさん、3人目04サザビーズさん、4人目上村和樹さん、5人目マーアーさん、この5人の中からですね1人選ばれるということで、はい、抽選開始もう決まってますよ。じゃあ削っていきたいと思います。いや、はい、出ました。レゼルブ賞、帽子とですねレゼルブのセットは04サザビーズさんに確定、当選確実ということでございます。はい、決まったかな。おめでとうございます。まずデプス賞、イクオ山本さん、レゼルブ賞、04サザビーズさんで、商品の方、送っていきたいと思いますので、この後のやり取りについてなんですけども、1週間以内にですね自分の YouTube の、メッセージ送ってください。ダイレクトメッセージで送ってください。で、結構ですね YouTube あのメッセージ送るの大変だよとか、なんか登録の仕方よくわかんないとかあるみたいなんで、もしくは、Twitter、自分 Twitter もやってますので、説明欄のとこにですね Twitter、貼っておきますので、そのツイッターのダイレクトメッセージで連絡をいただくか、もしくは YouTube の方で連絡をいただくか、この2種類の連絡方法でどうにかこの釣り子 TV とですねコンタクトを取ってください。その後ですね、住所とお伺いして郵送の作業に移ろうと思います。もちろんですね、個人情報の方は、こういったコンプライアンスとか、こういった重要な時期ですからね、終了後しっかりと、破棄します。ちゃんとですねビリビリに破いて、わからないように捨てますので、よろしくお願いいたします。で、またですね、今回1万人記念ということですけどね、チャンネル登録者、節目の時とか、あとなんか嬉しいことがあった時、まあ、もしくは悲しい時があった時、そんな時にですねまたプレゼント企画、企画していこうかななんて思いますんでね、懲りずにまた、応募の方していただければと思います。また引き続きですねチャンネル登録者の方も、随時募集しておりますので、ぜひですね、釣りに関する動画できるだけほぼ毎日、アップしていこうと思いますんでね、チャンネル登録の方も、ぜひぜひよろしくお願いいたします。で、チャンネル登録者増えるごとにですね商品の方も、豪華になっていくと思いますので、そこら辺は、ぜひぜひよろしくお願いしますというところで、とりあえずですね、今回はこういった感じで、まずレゼルブ賞は
04サザビンさんで、デプス賞の方は、イコー山本さん当選しておりますので、こちらの動画を見られましたらぜひ、釣り子 TV までご連絡ください。でどうにもまあちょっといろんな事情でちょっと連絡が、しばらく1週間、つかなかった場合は、またですね、なんか動画の最後とかで追加で、抽選の方をしてですね、別の当選者の人選びたいと思いますので、こちらの動画見られましたらですね、お早めにご連絡いただけると、助かります。恐縮です。ということで、はい、本日の、釣り子 TV はですね、1万人達成記念プレゼント企画、これの当選者発表だよ、こういった動画でした。はい、釣り子 TV でした。